え、これは100円もあったんで。ああ、そっか、うん、だいたいそうなんよね。まあ、おしゃれなのもそうやけど、先に気づくのは外国の人なんよねっていう。それってゲームミュージックっていうのは日本のゲームの媒体の方が多いんですか。いや、今いや外国のゲームってこと。基本的に日本のゲームをやって、うん、そう、海外のディレクターディレクターでやるってこと。そうそう、あと海外でも売れてる有名な歌手の人だったり DJ の人だったりが、もう俺がもう影響を受けたのはってすごい語るのよ。それぐらい日本のゲームがアーケードであったりとかが海外にどんどん輸出されてる時でもあったし、ゲーム機もやっぱ日本のゲーム機がどんどん海外で、なるほどね、幅を利かせている。どう考えてもデトロイト生まれだよあいつはみたいなこと言うわけ、外国の人は。日本生まれデトロイト育ち、そう、日本生まれデトロイト育ちとか言うのよ。ね、あ、でも小城さんですよね、うん、やっぱりそのゲームセンターのいい部分とかをいいものいいって言って作っちゃうのが海外の人の方が多くて、日本人ってそんなイメージはあんまりないんじゃないかな、ゲームに対して。これはもうすごい必見、もうあのゲームがいい、ね、悪いとかアンチとかそんなことを語ったりも海外の人はするんだけども、うん、結局はこういういいものをちゃんと作ったりして、ちゃんとその歴史を紹介してて、そこに参加させてもらったのはもう、 こう久々にいい番組出たなと、うん、ゲーム好きでよかったな思うもん。思いました、ね、今見ただけでもすごい面白そうですよね、うん、真面目に喋ってますけど、そろそろ時間が迫ってるんじゃないですか。ねえ、もうこういう話してると30秒かな、うん、はい、さあそろそろ探しに行きます。隠れんぼやからな、結構皆さんね、もういいかい。ちょっと待って、もういいかい、もうええよ。え、もういいよ、もういいかい、もういいよ。行くで、オンラインでもういいかいって言ってる人。もういいかい、もういいかい、もう今日か返事がない、もういいよ言われてる。あ、もういいよ来てますね、もういいよ。もう多分気づいてないと思うけど、もう見つけましたからね。ほ、どこに。あ、そう、嘘、どれ。オルガーやん。こういう人ね、いるんですよ絶対。モルガーナも一発目やもん。あ、来た来た来た、なんなら来た、なんなら来たよ。一人見っけ、背中にビタ好きやないか。あ、た、だ、なんて言ってた、こうタッチすること、人にんタッチとか。ちょっと待って、お前手冷たない。冷たないよ。え、あ、冷たい。なにこれ。いや、見つけたやみ、あ、でん、でん、でんな、でんな、でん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 、やめろやめろ、行くぞ行くぞ、次、はい、これ今のでんでしょ、で、今のでん、はい、後ろついてきてもらわないと、あの、紛らわしくなる。そう、後ろついてきてくださいね。はい、そうですね、ついてきてくださいよ、歩いていくんでね、はい、基本。いや、どこにいるんだろうね、これちょっと、右スティックでいろいろ見ながら。なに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 、どこいる？絶対おるわ。俺はもう見ろや。わかんないわかんない、どこどこどこ。わかんないな。どこやろな。ちょっとわかんないな。めっちゃおるやん。わかんないな。まだわかんないな。いやもうおるや。あれ？でんでん。あ、降りてき。ちょっとどうやって上がったんそれ。早く降りてきてよもう。ちょっと。でんでんでんした。はい、ついてきて。はい、行くよ。みんなでんされたいのかな。それもまあまあ、でもね、それだけじゃないんでね、ちゃんとでも隠れてる、取りながら来てる。ちょっと待って、ちょっと待って、グラディウスのアップショーになったけど、ちょっと待って、どこだろうね、次ね、どこいんだろうね。見えてる。見えてるよ、丸見えや、なんやこれ。何に隠れてるつもりやな。これバグかな、じゃあ。バグこれ、おかしいやろ。遮蔽物あったかもしれない。でん、この人で。でん。右フックやったけどね。でんしたらしこるっていうね。どういう伝染の仕方をしてるのか、まあ、じゃあ次。あ、なんかおるよ。隠れてる。ちょっと皆さんね、めっちゃ隠れた。ああ、逃げた逃げた。ちょっと電して早く。でちょっと皆さん真面目やってくださいよ。4分5分ぐらい与えたんですからね。行こう行こう。みんな行くで。いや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 。
まあでも序盤です。あと10人ぐらいいますから結構まあ広いですからね。そうですよね。この敷地内も結構広いですからね。こっちかな、これもう裏やもんね。そうっすね、皆さん後ろついてきてますかね。ああこっちはもう違うんか。こっちはなんかいなさそうな気配。平井さんもちょっと制限時間設けないとフェアじゃないな。なるほどね。そうかそうか。いつまでします？10分、じゃあ55分までしますか。いやいや、もうあと5分ぐらいでいいんじゃない。そんなにかかんないですよ。お、マジですか？5分？はい、50分までですよ。いや、みんな隠れてもらった時間ぐらい約ね、うん、そうですよ。っていうかもう2200人の方に見られてる。そうや、ありがとうございます。あれあれおったこれさっえいや、わあまだ隠れとるけど。逆逆で、でんすんで。ええよ。あれでーん、逆隠れる方向ちょっと間違えちゃったんだ。間違ってる間違ってる。間違えちゃったんだな。これは一般の人やね。そうですね。でも着々とこう増えてますね。これいけるんじゃないですか。あと5分ぐらいですよ、はい、ちょっとあそこら辺、ま、紛れてるかもしれないですね。こっちね、一般のね。追っかけて追っかけて。おるかな。いや、そんな感じはない。そんな人はまるでいないな。こっちかな。物陰とかもね、あるかもしれないね。けど今までのパターンで見ると隠れる気がない人結構いますよね。隠れる気がない人はもうすぐ見つかってるだけで、本気で隠れてる人いると思うよ。中にはね、いるかもしれないですよね。だって見つからへんね。もしかしたらこのジェットコースターのレールの上とかね。ああ、もうちょっと探しに行きますね。なんかそうそう、その上上がったりとか。あ、ちょっと、あ、ちょっとあれ道に迷ったのかな。ちょっと待って、2人で会話してるみたいな雰囲気出してるこれくらいのバレてるバレてる、これくらいのお弁当箱にみたいな雰囲気になってますけど、バレてる。おい、2人で会話してるみたいやけど、はい、これでーんや、これでーん。あと何人ぐらいですかちょっと、あ、なんか一般市民がいたいたいた。おい、ちょっと勘弁してくれ。もうちょっと勘弁してくれ。お前殴りたいんちゃう、電しただけやから探そう。ちょっと上から見た方が分かりやすい。高いとこ登ってみますか。こっち行きますか。ちょっとジャンプして乗り越えられないのそれ。あ、行けた行けた。よいしょあれ、なんかいないな。ジェットコースターにはいないな。いないのね。これ今行けんの。これ観覧車乗ってたりしてん、大丈夫かな。あ、分からんか。なんかでも見る感じだといなさそうな。おらんか。感じっすね。そうそう、高いところからの方がいいかもしれないですね。見下ろした方がいいかもしれない。なるほどね。あれあれなんか世間話してる。あれ これもあれ道に迷ったんだな。普通に喋ってるみたいな。なんか雰囲気出してるけど。なんか飲んでるよ。これはもうアウトですよね。いやいや、アベックみたいな顔してるけど、これダメでしょ。これデンだ、デン。でもナイスカムフラージュですよね。いやいや、最初分かれへんがな。ちょっと分かんなかったですね。なるほどね。あと何人ぐらいかな。いや、これは、あれ？でも時間もそろそろ。ちょっと何してんのちょっとやめて何してんのどうしたのね。ちょっとまず話を聞きたくなりますよね。なんでどつくの。いや、こっち見た、こっち見た。あっていう感じがします。なんでどついてたの。武器変える理由がよくわかるんですよ。でんやで、でんやで、でん。いくで、うん、ついていきましょう。ちょっといろいろあったんでしょうね。だいぶ捕まえましたな。今何人ですか。いや、もうだいぶが捕まってきたよ。1、2、3、1、2、3。え、これは6、あれ、これもこれでん、でん対象。どれどれどれ
今ジュース買うててんけど違うかな、これは電対象じゃないのかな、あちょっと分かんない、まだいるよってコメント、あまだ隠れてる人か、なるほどね、コメントちょうだい、まだいる人、一人で寂しく待ってますっていうね結構だから見つけにくいところかもしれないですね、もしかしたらね、あれあと2分ぐらい、ああ花火、花火ね、花火とかあげれる、ああまだ隠れてますやって、えどこだろう、分からへんね、あと2分ぐらい、いや、おおどこやどこやどこや、音が、どこや、音が聞こえたぞ、挑発されてるよ、どこだどこやどこだどこだ、どこにおる、え音はすんだけど上見た方がいいんだよ、はい、ちょっと待って、これはそれ、それはそれこれおったそれはそれこれやろ、これでんやろ、うん、これでん、でーん、でもまだ花火、花火の音聞こえるなどこや花火、ほらほら聞こえる聞こえる、えなんか、登って見てみますか、上から見た方がいいのかな、あれこれは、あ、上は仲間、そうだな、みんなどっかに偏っといてもらおうかな、そうやね、どっかにも、あそうかもしれない、捕まえといた方がいいね、はいはい、みんな繋ぎといた方が、みんなここに固まといてもらっていい、ちょっとね、混乱見つかった人、軽度の的に、あれなんか音、すごい音するんだけど、すっごい連発してる、ちょっと一瞬探してくるか、1分ぐらい、うん、お挑発されてる、やばいぞ、画面が揺れちゃってる、どこもう気づいてもらいたくて必死やな、乗ったろかもうヘリ乗って乗って乗ってもう見えへんから、上から見るっていうパターン、でもパラシュートない、上から見る、あ時間ないです、やばいやばい時間ないよ、ちょっとこのパターンで花火上げてほしいっすね、あああこっちや、そっちか、全然反対でしたね、この辺ちゃう、あれもうちょっと先じゃない、あほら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 ここの辺におる、この辺におる、ほらほら、どこだ、ああ屋根の上におるこれはわからんわ、できないですよね、でもね、まだいる、え、まだいる、これやろ、はい、あと今は2人、そうね、屋根の上とレールの上、ね、はい、あ、やってもだ、何したペラでやってもだ、プロペラで殺してもだえ、そんな電話ない、どうか、案外時間かかるね、ほんとだ、星2つになっちゃってる、隠れてるよね、まだ、うん、あと何人なんだろうね、あっ、あっ、あっちや、また上かな、何なの、